動画で静止した。本当に。ロケ地は聞こえない。第2回目で、第2回目でございます。うわ、はい、今日こそはちゃんとうちの劇団のことを、これさ、あのさ、ちょっといいかな、その前にここが、あの、はい、居酒屋とか平方のねとか言ってるんだけど、知り合いとか来て最悪やろと思ってむっちゃ恥ずいなと思って出し方ない、かなり大丈夫、ちょっと早めに終わろう、じゃあサクッととってね、あの今日は祝勝会をしました。はいはい、これね、25万円どうでした？え、その前にちょっとさっき勝負の前に言わないで25万もらいましたって。そう、一撃の紹介、またクソどんなの、一撃の紹介するんだよ。そうだね、はい、前シフト見れたから。そうですね、伝えた、あ、伝えた、ウーアーの噂のやつです。あの、ちょっと、うちの劇団というかですね、平方を拠点、ね、拠点やった拠点とした若手劇団ですよ。で、今までにいろんなやってきましたけど、この間ロックバンドフェスティバルと何ちゅう何ちゅう何やってきましょうってブラックスペースみたいなやつをやって優勝というかね、2位になります。そうそうそう、一番上らへん、なんかそう、同率2位の優勝、同率2位、1位なしで同率しか、うんうん、まあ、私は面白かった。あのね、そうそう、この人がいつも面白いかどうかを疑問に思ってるの。いや、それちょっと思いの時をじゃあ噛む。短い何かアピールするものが長々あればいいけど、ただこう喋ってるだけ。そうですね、しかも今回劇団紹介ってテーマをまさにまた話しとれてるので、ね、それ戻した方がいいんじゃないですか。説明じゃあ、劇団の劇団の座長です。劇団員です。レギュラーキャプテンとコテツです。一人あれ、一人以上におかしいポジション。後輩、後輩です。終わりですか、劇団の紹介。もっと面白くしたいけわたち、お前座長。そうそうそう、で、じゃあ宣伝をしたらしようと思って、ああ、はい、はい、はい。で、結局この動画を通して何が言いたいのかというと、今度1月の14から16にこのメンバーでそっちにもいるんですけど、あの公演をやります。はい、そう、それが何なのかというと、宮まで言うなよ、ふえいするんじゃないですか、なんだこれは。言うと、そのロクソドントフェスティバルってやつで優勝したら、なんと再演権がもらえるんですよ、賞金とね。いや、私も何をするの、前、何やろ、おい、早い早い、時間ないね、時間ないね、もうこうなると、どつき合いの喧嘩から始まりますから。で、要はその、足立と僕がどつき合うっていうのはね、日常からやってるわけなんですよ。知り合いが通るで。あ、そうそうそう。やばくて、ヒゲ剃る。要するに見に来てくださいっていうことです。はい。じゃあ、次の動画ではきちんと劇団説明、どうも。劇団説明、あの、いや、だって劇団に全紹介したでしょ。あ、きちんと。年齢、性別。性別、うん、まあ、いろいろですわ。次はちゃんとやりますんで、今日はちょっとあの、アルコールがね、まあ、僕に入ってるところなんです。なんで、劇団説明と次回公演の告知を、告知、日程とかを、今回じゃ何やったんですか。俺はちょっと、本当は今言ったことをやろうと思ったんですよ。言っちゃいましたね。ちゃちゃ入れるから